はい、一年中シャットに来てます。ここは、クルクマの横の方から、坂道を降りてきたところの中間あたりにあります。一年中市公園。城と言いますと割と山の上にあるという感じなんですけど、割とここは山の中腹にあるという形でちょっと変わったところでちょっと行ってみたいと思います。道を下っていきます。花がいっぱい落ちてます。カラスが鳴いてます。坂道を下ってます。珍しい季節に竹が生えてます。ちょっと大きな岩があります。屋敷が聖ファウタキもヌロがお参りをするところで有名ですけど、やっぱり沖縄の政治とヌロは大きなつながりがあったみたいで、こういう城の跡にもヌロの屋敷があったんですね。ちょっと入ってみます。こじんまりしているところですね。沈みがあります。ここは通り道だったんですかね。ちょっと違うところから入ってしまいましたけど、結構きれいに沈みされてます。こちらから入ってきて、こう取って、
がありますよね。この辺りにあったんですかね。石が1、2、3、4本立って、あ、5本か。1、2、3、4、5本。あ、6本か。ここにも竹が生えています。沖縄で結構竹っていうのは生えてるところって見えないんですけど、ここには珍しく、立派な竹が生えていますね。ノロの跡から大きな白跡が見えてきます。お、素晴らしいですね。木枠で補強されています。石積みは立派です。10月だというのにセミが鳴いております。
ちですかね。やはり白ですね。見晴らしはいいです。からも久高島が見えます。割と南部の方ではこれほど立派に残っているところってあまりありませんので、ぜひ一度は訪ねてみていかがでしょうか。素敵な木ですね。あっちの墓があるみたいです。
ここではないですね。前来た時よりもちょっと木がいっぱい生えてますけど、秋の墓は崖の方に置かれてるって書いてありましたので、こっちも石積みされた道が続いております。今ね、女性はユタと言いまして、沖縄のこういう神事をする方です。神事とはいろいろなお祓いやお願いやそういったものをする仕事です。
脇にアジノが眠っていらっしゃいます。昔ですので風葬と聞きました。後ろの一番奥まったところにあるアジバカです。とても素敵なところですので一度は回ってみてください。